雄太郎が死んだ。上弦の月が欠けた。お元気そうで何より。90年ぶりでございましょうかな。無限城、ここに呼ばれたということは。まことにございますか。それは申し訳ありませぬ。産屋敷、巧妙に姿を隠している。やるな。決起術Gabo.